肩入ってるでしょ。それ段ボールごと引っ張ったらヒューッと上がる。で、それそのまま置いて、はい、これちょっとへこまして、はい、ここ切れ目入れてくるの。角対角線上に。いいよ。はい、こっちと。それでペコって逆に折り返す。こう。で、それでひっくり返して。ごめん箱。おお、はい。一回その下の発泡スチロール外した方がいいよ。はい。いや、俺って細知らないの？はい、います。そのから欲しいのはね、電池とビスだ。リモコンホルダーつけたいんだったら壁につけてもいいし。あ、はい。なんかあんまりつける人いねえな、お客さんに聞いても。普通にテレビのリモコンとかと一緒に置いといてるんですね。電池は自分のポッケに入れてて、ビスは。で電池は今リモコンに入れちゃえば。ああ、はい。小さいのね。で、説明書、保証書、リモコンはセットでも大体お客さんに渡すというか、まあリモコン試運転でもそうだけど、はい。それを倒してもいいよ。そうですね。まあここ絨毯だからいいけど、まあ本来毛布引いてるからいいけど、はい。正面パネル結構傷つきやすいからね。はい。正面パネルを下に。で、セイター外すか。そう、セイターってもうここのロックに2個しかないから。はい。で、はい。で、ちょっとさ、その前にさ、これ配管見て。はい。それだって配管右から出すんでしょ？そうですね。この配管の長さ見て、このジョイントする部分がさ、どこに行くかってことね。壁の中にジョイント部分を入れちゃダメだからね。だからそれだったらもっと離した方がいい、逆に。こっちですね。こっちに離すか、はい。その換気扇がなかったら、はい。思いっきり壁に近づけてもいいんだけど、そしたらジョイント部壁の外に出るから。でも怒ったんだけど、その換気扇から近づけれないでしょ。そうですね。だから逆に離した方がいいんだよ。こっち来た方がいいですね。だから何本離すか、ちょっとこれパイプを測った方がいいよ。これ根元さ押さえたまながらこれパイプ立てるか、グッとここ押さえてないとダメだよ。はい。そういうのが。そうゆっくりね、ゆっくりうわ浮き上がってる。押さえてちゃんと押さえないと怖いよ。それ折れたら終わりだよ。これそうですよね。うん生命線ですね。だから壁からせめて最低でも100ぐらい離さないとこれ繋ぎづらいと思うよ。はい。100プラスして500。
いや別に低くなってもいいんだけどね。いい分低くなったらただ配管もみんな低くなるけど、部屋冷やすには高い方が効率はいいけどね。高い方がいいですか？高い方が効率はいいでしょ。あ、そっか。熱上がるからですね。まあもっと、100ぐらい上げといた方がつけやすいよ。はい。高いです。そんなビタビタ目指さなくてもいいけど。すいません。いやまあ気楽にやって。で、そしたら今度壁の穴位置出すよ。穴位置、はい。だいたい水平より右側が下がるように、右側が下がるドレンが壁の方に下がるように。それ下げあんまり下げると今度見た目は悪いけどね。ただまあ安全は安全だけど、だから本当いつもだったら本当水平よりちょっとぐらいでいいよ。それ天井信じない方がいいんじゃない？これこのボロ家は。してやばいっす。5ミリ。穴開ける位置、本来の穴開ける位置の高さ。天井から何本300です。 300だからここに行くときに、まあ、1メーターもないけどだいたい1センチぐらい下げてもいいんじゃないか。300と、今本当に 300？ はい。これ、いや、305ですね。 305？ はい。そしたら315で設定すればいいんじゃない？上田君危ないなこれ。これだってこれ開き止めつけてないでしょ。なんか今動いたなと思ったっけ。こっちはついてたけどこっちついてないよね。なんか今グニャってなってる。で、開ける穴って65パイだから、はい。これ近づいた方がいいですか？化粧カバーするんだったらそうだけど、化粧カバーしないでしょ。だったらもうどこでもいいよ。どこでいいですか？でもまあ壁に近い方が目立たない。近い方がいいです。まず一回理想の位置つけてもらって、それセンターつけた穴開ける。まずセンター、もういきなりなんかあるんじゃない？いや。よいしょ。なるべくドレーンの勾配考えて斜めに、そうちょっと本体上げてね。外が低くなる。そう。上田君振動入ってる。回転だけに。なんかある？なんもないでしょ。ほんとね、そうコンクリートに行くまではその刃でいいよ。コンクリートに当てたら刃切れなくなるから。上田君、それはしんどいよ。これはしんどいよ。うん。見えるよ。マジ？上田君、それ振動いらない。あげます。はい。向きあるよ。そのまま刺せばいいんだよ。はい。
りあえずいいんじゃない。ヘイタの固定だね。あ、これちょっで勾配がいいよってなったらそのビス打つところに印してかない。オッケーってなったらそれヘイタバンともう押さえて動かないように。でその今打ってるビスの2個隣ぐらい。はい。あとそのラインの一番端っこ。一番端っこ。ところか。一番端っこだって。すいません。すいません。ここ。いやこっちの方がいいよ。こっち前です。これ外すときにこれ動くから。はい。それでもうセイタ取っていい。どうしたの？セイタ上に上げれば取れるじゃん。それだからそれ締めすぎなんだわ。それせっかくそういう機能があるのに。そういうあれなんですね。僕すいません。はい。本気でそう。僕が最後打ったんで。いいよその取れれば。で印したとこにビス打ってみて。ビスが木が入っててビス効けばそれでいいんだわ。効かなかったらアンカー入れなきゃダメだから。へー。ここに打つんですね。うん。その間違った隅に打たないで。いや別に打ってもいいけどさ。あ、それいいね。そこはもう下地いらないわ。いやいやビスは外さんだめだよ。一回。いや、弱いよ。あ、じゃあ防弾階を。まあそのままビットぶち込んでる。ビットで。そのビットを壁にぶち込んでる。これをですか？うん。こう下地ないとこね。はい。はい。全部。下地ないとこ全部。忘れたんじゃないのもう。はい。あれ？こそれは下地なかったよね。こなかった。あれそこ下地なかったの？こうですね。こう。あれ？もう一回ビス打てば分かる。あっつ。あ、ある。そこがあったら上がない。上がないんですけど。傘の部分差し込んでって3個だね。そうそう。そうします。はい。さっきドライバー持ってた？でそれで、はい、ビス打ち込んでください。これですか？インパクト効くまで締めてもらって。いやバリッってなるまでだよ。あ、ダメだ。それ受け一緒に回ってるわ。
それであれは下の方はこの普通の5段階でいいよ。はい。それインパクト出ますね。これはい。それこれ壁から浮いてるでしょ。これですよね。ちゃんとちゃんとやんないと空回りするの。押しながらね、壁に押しながら。今回良さそうだな。一発バリってなるまで。でもそのね、ビットがね、垂直じゃないんですよ。かなり斜めなんですよ。だからビス舐めっちゃうよ。でも舐めってるでしょ。あ、ダメだ。いや、バリッとするまで打たないとダメですよ。いや、それね、舐めってバリバリ打ってるんですよ。ちゃんと、はい。それ一回抜きな。とりあえずそれはそのままでいいよ。はい。いや、もうインパクトで抜けないんですよ。はい。で、今度こっち。おっはい、いいよ。いった。それが本来。いや、手で刺すだけでもいいよ。で、水平見て。逆光じゃなきゃいいよ。すげえ勾配ついてんだ。はい。まあ、おお、はい。まあ別にいいけどね。勾配、そっちに準勾配でつく分にはいいよ。ただ見栄えはちょっとなんか、それで、じゃあそのままそれがも持ち上げたまましてみちゃえば。はい。それ一回カラーってなったからもうとりあえず閉まればいいよ。そこ女子アンカーにしなかった？あれ。あ、そうだ、ここ、はい。あと全部下地じゃない。あとねそこじゃないでしょ。あ、こっちはすいません。焦ってるな。最後左下じゃない。はい。おお。なんかもう多分ぶら下がっても取れないよ。へえ。なんかすごい斜めに見えるんですけど、僕の目の錯覚なんですかね。気をつけて。いや気のせいじゃないよ。だからあのぐらいつけたら結構分かる見た目で遠くから見たら。
気のせいですか俺の。いや気のせいじゃない。結構こう低いですよね。低い。まあそっちで水流れるからいいことはいいことなんだけど、はい見栄えを気にしなきゃ。そうか。もういいや。だからもう水平ギリギリ逆光にならないぐらい勾配つけるぐらいでいいんだよね。いやだからそんぐらいつけたら目立つよ。もう水平なんですよね。いや全然水平じゃないでしょ。だってですよね。いや水平じゃないでしょだって水平器が。そんなにでも。いやだからそのぐらいつけたら本体つけたらだいぶ斜めに見えるよ。もうビタビタ水平より黄身をつけるぐらいにしないと。はい。だったら70センチしかないやつでさ1ミリとかつけたらもう分かるよ斜めだってまず冷媒管と電線とドレン管何メーターいるか測るか。はい。電線がさ、電線もつながるとここっちだから、はい。近いからだからもう中全部そう最初だから全部 0.5 メーターで加算しとけばいいんじゃない、はい、で貫通部が300でしょ。じゃあだから 0.5、0.3 だから大体中1メーターとしておけばいいんじゃないか。足りなくなったら台無しになるからこれ。でいいんじゃない。だから中1メーターと。高いデータ。1230 3.5 メーターにすれば中1メーターで外が 2.3 余裕持って 3.5、はい、でちょうどねまず冷媒管がこれ 3.9 メーターって残ってるから、おお、はい。ねちょっと刺さるのがここなのさ、ここで刺さるから、はい、これ残してぴったりですね。それカッターの方がいいよ。それ潰れると思うよ。その硬いパイプじゃないから。さっきカットどうした？あ、ダメ。そのもっと端もっと横。いやもっと手前。いや奥逆。そう。もうちょっと。いやもうちょっと逆。もうちょっと逆逆。あと2個。あとは1ミリ1、2ミリの溝。そういうやつが。そう。そう。なんか微妙に溝ついてない？微妙に溝ついてるでしょ。はい、ついてます。冷媒管と電線も向こうにあるわ。あ、はい、帰ります。これで。はい。逆さっき切った方。はいでビニールテープ。それコーテープだから両面ビニールテープ普通の。はい。これとこれ分かる。そう。それでもう水は漏れないんだよね。どっちかというともう抜け止めの感覚に近いわ。あ、抜け防止。うん。でこれ電源の血栓のとこなんでね。本体さ、かけてから冷媒管結ぶのと冷媒管結んでから本体かけるのどっちがいい？いや、この間森さんが教えてくれたこの方が多分やりやすいと思います。先に冷媒管結ぶやつだ。はい。はい。昨日ちょっといろいろ考えて、絶対こっちの方がいいのかな。これもビス2本。はい。
はいでここからヒューってここに電線通ると道があるんだよね、そこから電線を通しますかその工具箱の下に電線ある。そのせっかくだから切ってない方がいるか。こっちから。おっとしょギャーって出した方が作業しやすいよ。まあこのぐらい出てればまだできるけど、これでそこに電光ペンチある黄色いとって絵のやつ、それでそれ逆側の先っちょ見せて。まあそれ大体そんな感じ、お手本としては。ここで一回シースーを向いて逆、こっちこっちで。これ二進の 3本線なんだよね。はい。だからこれ 2×3 ってやつ。2ってこのはい。線の太さが2ミリってことさ。で3っていうのはそれが3本あるよってこと。だから 2×3 でやる。はい。大体でいいよ。打って握ってちょっとだけ上下にコジコジってして握ったまま上下に、まあ、左右ごめん左右だね。それ円切れたらはい。そのままシース抜ける。おお。あまあいいんだけど本当は全部抜かない方がいいかったんでね。そうです。いやいや戻さなくて、あとここで同じよいや違うここシース用だからこっちうに。二進のやつね。で、お、これ。あんまりガリガリやらなくてもいいですね。いやここも挟めたまま挟めた引っ掛けてたんですか。挟めたまま親指でグッて。あ切れてるでしょこれ。全然挟む場所が違うんだわ。一回ここで線切るか。いや何やってんのこれシーズン向くやつでしょ。線切るのこっちで。いや違うもうニッパーついてるでしょここには。あ、これ切れてますね。で、さもうちょっと切った方がいいよ。揃えた方がいいよ長さ。で本当はさシースー向いたら全部引きずらないでこれ止めてくのさ。でこっちの線もこう向いて、で最後にバツンって切ったらゴミがこう散らばんないのさ。まあ自分ちだからいいけど、はい。お客さんちだったらその細かい銅とか足に刺さるからね。わかりました。これシースー向き直すとちょっと足りないでしょ。そうですね。これどんどん線短くなってくる。そうですよね。失敗することで。2かけるだからそのまま逃げてて、はい。こっちにこう親指でこう、あ、はい。あ、いやそれグリグリやったら今度こっちの皮むけちゃうんだよ。はい。わかりました。で、全部引っ張んないで。引っ張ってもいいけど、ここで、今度、切る。はい。ちゃんと溝に合わせてね。そんなにグリグリしなくてもグッて握ってこう、いやそんな切れてないわちゃんと。だからこっちに力かけて、いやこっちの手でこういうふうに、こういうことですか。いや違うこう皮をこっちに引っ張るように力かけないと。いやひね、違うこうさこっちにさ、いやまあすいません。すいません。
この手がいらん、この手がいらないんですよい。らない。そう、この手でこっち握ればいいんだ。こうやって握って、でこれこっちで親指であ、そう、向く方向に力かけて、であんまりやってること胴に歯が噛むからいかないのさ、ほらもう胴ガリガリでしょ。そうですね。うん。そうしたら多分歯切れなくなるわ。そうですね。これが。はい。で深線長すぎるね。深線2センチぐらいだから。これがですか。うん。切った方がいいですか。2センチにした方がいい。2センチ。これ2センチだいたいこのぐらいって。へえ。通ってません。うん。で大体でいいんだよ。ここで切っていいですよね。うん。切ります。はい。これ僕投げれば足に刺さるよ。で本当は赤白黒なんだよね。俺使ってたの緑白黒だから、はい赤が緑になる。赤紙。はい。下ろして刺してこれ逆に曲がってからさこういう R にした方がいいよ。線をして、緑。白。黒。どこまで入りますか。全部。全部。うん。それ慣れるまで本当入れづらいんだわ。やり方がおかしいですか。まあいろいろ本当はこの3本の線をこうちょっと開くんだよね。合わせて開いて、しかも R グーってかけて刺すの。これもうこれ今 Y になってるでしょ。だから本当はこれ平行にした方がよかったんですよ、この緑と黒。こういうことですか。いや確かに機械的にも入れづらいんだわ。もしあったらこれで挟んでここ挟んで1本ずつ入れてもいいよ。うわ。これ戻すんですか。そう。はい、戻してください。はい。これ外すですか。違う、ここのノックアウト。あ、これははい。切るってことですね。そう。カッターでもいいけど、カッターの方が大変かもしれない。これ。結構ガンってやってもそんな割れないよ。本当ですか。
はい引っ越した時に、あ、次、はい。でもつける時なんか両面テープとかボンドになるんだけはい。わかりました。これがこう出るんですよね。ど。そう。これ全部はい。曲げていいと。上げてもいいわ。曲げます。ああ、根元押さえて。あ、はい。押さえてる根元。ドレンが一番下の方がいいんだよ。これが入ってました。これが入るんですね。じゃあまずこの先にフレア作っちゃうか。はい。はい。2本また裂いて。2本分けてパイプ。はい。折ります。はい。はい。そのぐらい分けれればいいわ。はい。でさ、ちょっとそれパイプここに当ててみて。はい。こっちに当てるか。でこんな感じだからまずここで一回切って、保温だからここのかぶんないようにしたいからここら辺で切りたい。はい。でいつもめんどくさいからカッターで傷つけてんだよね。あ、こういうことね。はい。銅管に傷つけないでね。はい。保温だけカットするように。いやでもちょっと待ってまずこれちょっと切るからね。だからこのぐらいまで切る。で分かればいいよもう。はい。もう一回こはい。うはい。同じように。でちょっと待ってね。ここでこっちの銅管切るから。それは銅管に傷つけるようにカッター入れて。前後でギリギリやってよ。ノコギリみたくしていいよ。いやノコギリみたくして傷つけて。はい。はい。でそこで皮むく必要ないの。皮むくのそっちだから。はい。でもう皮むいちゃっていいよ。どうかなるべく銅管に刃当てないようにね。もうこっち来ちゃっていい。もうこっち来てもいいよ。はい。でこの中に銅管カッターが入ってる。銅管カッターで。パイプカッター。パイプカッター。それだ。違う。クラスをこっちだ。こっちが。裏の方がゆっくりしすぎかもしれない。はい。で、その3部の方も切る。こっちも。それは傷つけてないから、このピンクのとこギリギリぐらい。キャップ外して切った方がいい。いや、大体でいいよ。面取りです。面取り。これね。
銅管の口を下に向けた方がいいよ。ゴミが中に入っちゃうから。クリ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 。これでしょ。滑らかにする感じで、ガリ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 しない方がいい。ちょっと見せてもらっていい？もうちょっと。もうちょっと。本当に静かに切ったらね、そもそも面がバリが出ないからね。いいんじゃないか。あと太い方もやるから。それ上手い人やるとね、糸みたいにピューって一皮むくみたいな。そのガガガガってなってる時は多分ガタガタになるからね。ゴミを中に押し込んじゃダメだよ。いやふーってかないでコンコンってゴミ叩いて出すみたいな感じ。いや入れすぎだよ。その金属のプレートあるでしょ、銀の。これですか？それにぶつかるまで入れるんです。その金属のプレートスライドして、でぶつかるとこまで入れてバチンと締めて、でここ締めたまま、その黒いのスライドしてきて、銀のやつスライドしてみるよ。いいんですか？それでちょうど銅管とまっすぐになった。はい。でその下にあるレバーを締めて、グッと締めた。そしたらこっちの手離してみてもいいよ。はい。でこれ回していく。これ回す。お、終わった。全部回していいですか？今ガッチリなったでしょ。それでもういいの。一回ガチッとなったら、一回力抜けたらもういい。外していいですか？戻して。プリセットトルクレンチみたく一回カチッて力抜けたらもう OK。で抜いていいですか？抜いていいよ。下のレバー緩めてね。ちょっとこれは見して。これなんか真ん中にさ線入ってるでしょ。はい。これがやっぱ面取り不足ってかなんだよね。まあこれでもこれぐらいだったら漏れないよ。綺麗にやると全く線入んなくなるから。はい。じゃあ次細い方いきますか。細いのは1番4分の1ってやつ。1分の4。4分の1。はい。出ていいんだよ。
で戻す。はい。長すぎ。あ、だからそれが緩めちゃうから配管奥に入っちゃうんですよ。これここ緩める前に暗い機械をスライドさせて。そうか。今夢ちゃいましいや緩めてもパイプを入れなきゃいいんだけど。めっちゃくちゃぎこちねた。どうですか？えよ。あ、こっちは綺麗だわ。綺麗。溝ないもん。本当だ。ああ、はい。赤いの2回ぐらい回して、赤いのキャップ回して、はい。で逆さまにして握ったらピョンって出るから、ほんと米粒ぐらいでいいから、もうすぐ。うん、それで塗り広げていくにグニュって。で、はい、でそのキャップ閉めたら出てくるでしょ。はい。これもこっちに、はい。あ、はい。ほんとそのぐらいでいいんだよ。はい、納豆の置いてみてくるくるってやった方がいい。はい。はい。じゃあまず太い方からいくか。あとナットあげて。あ、ナットあげて。その袋。いやこれ。そういうかけ方しないで、フレア面丸出しにして。丸出しにして、うん。でぴったりまっすぐ合わせても曲がんないように。曲がってるよめっちゃ。やりすぎ逆。ああそうだわ。そんな感じだわ。それでナットかけるの。片指でくるくる回るぐらい。それが片手で回んないとおかしくなるの、トルクレンチかけた時に。であと手でギュッて最後締めて。はい。で2分もかけちゃうと。あ、そっか。そして曲がってるのは、ナットかけてみれば分かるよ。おお、はい。もうない。こっちなの。片手で入るところが絶妙なまっすぐのところなんだよ。最後手でギュッて締めて。はいはい。どっちからいく？太い方からいく？太い方がいいかも。太い方だからこれですね。と、これ。そうだね。ちゃんとシュルシュルって片手指で入ると、これ多分ね90度も90度ぐらいで多分カチッてなると思う。これ向きあるからね。この矢印の方向にしかトルク効かないから。こう。それ逆だよ。じゃあこう。いきます。はい。うわ、買った。もうちょっとかけ直した方がいい。一回多分もうすぐなるわ。今のでだいたい90ぐらい回ったから。力無理してるな。こう曲がってる。でなるべく袋ナットのこっちの角にかけたらいいよ。ここが締めるとね、
自分のトルクで袋だと歪んできつくなるんだわ。だからこの角の方がなるべくいいよ。外側矢印合ってる？これ矢印合ってないでしょ。ちょっと待って、上君なんか、ね、なんか変どっかねじけてるよ、ほら。いや、もっと自分の目の前でやんな。こっち来るそんな硬くないぞ。うん。何やってる？こっちだと回しちゃダメだよ。はいこれは押さえて、んそんな硬くないですよ、これ。なんかいつもだって足りなくて増し締めするんだから。全然まだ硬くないでしょ。僕の力がないだけですか多分おっかないからだわ。だからあれいやここでここで。すぐ行きます逆回った方がやらしいんじゃない？めっちゃひん曲がってるけど。緩めてない？そうなんですようわー、銅管ぐにゃってなったって。だってその2部の方なんて全然力いらないぞ。こっちの手がさ、止めようという意識強すぎるんじゃない？同じ力で回せば止まってるはずなんだよ。おはいもう1回ぐらい勝ちってやるから。はい、はいそんな感じです。でもそれ冷静に考えたら全然力入ってなくない？ただおっかないだけでしょ。そうっす怖いっす怖いっす本当もしその冷媒管の本ズルズルって引っ張るか。少しかぶせたんですかいや、かぶせなくていいよ。そうで、はい、これコートテープってね、接着力ないから。はいああはいこれをここからここら辺から巻いてった方がいいんじゃないかな。あと逆だわ。こういや、今のでいいんだけど、向きが逆っていう。じゃなくてひっくり返すテープ。いや違う。こう。はいすいませんこのまま巻いてくださいそう。ハーフラップって半分重ねみたいな。はい上君これ断熱材って空気含んでるから意味あるんだからね。そんなギュッて絞っちゃったら断熱効果なくなるから、ここの割れてるところの口が開かなくなればいいよ。そんな俺力入れないと思うよ。キュッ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 って言うのは簡単だけど、そういや多分あれなんですよねそうだと思うんですよその口閉じながらねこれ。そっちからそこからそっちから。これ
なんでそっちから巻きたいか分かる？この重ね方だったらさ、下にどんどん巻いたら雨水が入るんだよね。だから外に出る部分は逆で巻きたいんですよ。そしたら水が入んないから鎧張りみたいになるから。瓦みああ、そうだね。ああ、どんどんいっちゃったよ。たいな。まあいいんじゃない？そこら辺からでも。大丈夫ですか？はい。一回置いて配管まっすぐにした方がいいよ。これ横出しの。いいんじゃない？それで機械で缶押しながらだね。その左手で本体持って右手でパイプを押した方がいいよ、壁側に。そうね。ちょうどいいとこぐらいまで。もうちょっとだな。もうちょい。もうちょいだな。もうちょい。かかってないわ。大丈夫？いや、だってかかってないんじゃない？ほら、下なんかおかしいよ。俺？全然かかってないと思うよ。あ、かかった。多分それでかかってるわ。それでさ、こっちでどうするの？それ持ち上げてちゃんと入ってないんだよ。だからもっと本体左だわ。あ、ちょうどいいぐらい。で、上だけ引っかかってる？はい。あ、はい。それで一回下だけ持ち上げて、下だけ手前に引っ張って、それで、はい。で、押せば入るはず。入った。はい。下だけもっとガンと押さえつけた方がいい。これって上ははまってるね。コンセント届くか？ちょっとそれ切なすぎんね。待って、あと缶どうかな？触ったかな？気のせいかな。浮き上がったんじゃない？最後水ぶっかけるから中に。それで試験をするけど。やった！人生初エアコン。すげえ。はい、じゃあ電線 OK だね。電線。はい、あとゲージ見て、圧力下がってないか。これですか？いいね。真空の維持したままでしょ。真空ポンプ止めてもずっと真空のままだから。はい。赤いバルブ外すか。これですか？それを開く。開く。開けます。はい。